マーシー、マーシー、お願い起きて。おとぎの国が大変なの。プリンセスたちを助けて。プリンセス、行く行く。どこでも行っちゃう。どこ、どこなの僕のプリンセス。田代正史のプリンセスがいっぱい。マノッチです。よろしくお願いします。よし、やっていこう。高かったぞ、これ。ん?救うプリンセスを決めればいいのか。左からやっていきましょうか。アイスマージュに囚われてるの。街であまり寄り道しないでね。はーい。アマゾンで中古で1500円ぐらいだったわ。お店によっては3万とかだよ。すげえ高くない?よくできてる。なるほど、 B ダッシュができるんだな。いけ、死なないのかな。もしかしてこれはあれか。あ、当たったらあの上のハートが減るんだ。だから今ライフが510あるってことか。上にも投げれるのはいいね。なるほど。で、多分ボスとかだとあのライフをいっぱい削られたりするんだろうな。ちょっとダメだ。今誰しもが死んだと思っただろう。水に入っても死なないぞ。絶対今のは強いべ。なんかいる。危ない。あ、飛距離が伸びましたね。この家入れないの?いて、家入れないんだ。アイテムセレクト、あ、武器変えれるんだ。あ、多分ここのボスのアイスマージョっていうのがいると思うんだよね。そいつを倒せば多分アイスってのが手に入るんだ。あとチェーン、ファイヤー、ストーン、プラント、リングってのがあるんだ。で、今がノーマルだ、これだ。すげえ飛距離伸びたけどさ、なんだ、なんか手に入れたわ。ってことこれなかなか死なないんじゃない。あれか、落とし穴とかそういうもので死んでいくのかな。重い。はい、なんだこいつ。あ、動かない。死んだ。あ、死んでない。よかった。よし、倒したぞ。お、色変わったぞ。絶対強いだろこいつ。なんか手に入れた。おい、これは強いぞ。多分この針当たったら死ぬな。おい、めっちゃ難易度高えな。またあそこまで戻んなきゃいけねえのか。戻ろう。倒さなくてよかったんだ、あのヤクザみたいなやつ。なんだよおめえはよ。何、あんたに言って頼まれたもんがあってね。何でも力が強くなる不思議な冠だってよ。頑張りなよ。戻ってきたぞ。雪だるまに殺されかけたわ。ここむずいよな。どう考えてもむずいよな。タイミングか。よいし。オッケー。こっからが難しいな。うまい。結構ギリギリに。おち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 。この繰り返しで登っていこう。オッケーオッケー。よし。うわ、タイミングか、ここで。
おい、いいよ。向こう岸まで行けるかな。オッケー、よーし、こいつか、アイスマージョ。違うか。面白いわ、結構面白いわ普通に。ボスか。倒したっぽい。クリアかな。まだか。こっからお城的な感じか。うわー、なんかごちゃごちゃしてんな。急になんか嫌な空気ですな。どこに行っていいのかがわからんもんな。まあまだライフは380あるから。あ、捨てちゃった、大丈夫。ハート、ハート取っとこうぜ。ハート落ちていいんだろうな。あ、ボスっぽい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 。これ入れんのかな。鍵がかかってんだ。ってことはその鍵を探さなきゃいけないんだ。おおおおお、なんだなんだなんだこの人は。おお、こんなところに。ありがとう。私は弱い良い魔法使い。この水晶がなければ魔女の部屋に入れません。姫をよろしく。お、これが入れるんだ。よし、戻ろう。戻ってきたぞー。これで入れるんだろ。おお、来た、ボス戦。ご利用しできないか。オッケー、倒した。やりましたよ。動けない。助けてくれてありがとう。でも魔女がいなくなるとこの城は崩れます。さあ早く逃げなくては。え、歩いて帰れという。歩いて帰れっていうのが。あ、敵は出ないっぽいな。敵が出ないんだったら、まあ、パッパッと帰ればいい話だから。いや、これであれかな、アイスの魔法というか、てか全然上登れねえわ。アイスの魔法っていうか使えるようになるのかな。今気づいた。残り50秒しかない。やーぶねえ、ギリギリだったわ。ありがとう、マーシー。きっと来てくれると信じていました。お礼と言ったらなんですけど。えい、ミニにタコだぜ。それからこれはあなたがおときの国に戻るための呪文です。忘れないでね。カスヌシタカクナス。コンティニューだな、これはな。えい、色ついたぞ。どっち行こうかな。どれ行こうかな。これ行こうか。あ、私の王子様、早く、不愛、ファイヤー魔女。はーい。なんかちょっと色が変わってる。水のステージなんだ。
ちょっとアイス出る。ちょっとアイス出るんだね。1回目はここで終わりましょうか。2回目はまた明日。では、終わり。バイバイ。